きましょうか。はい、こんにちは、レトルトと申しまーす。今回からやっていきますゲームは 3DS ソフト星のカービィロボポプラネットですね。久々のカービィの新作ということでやっていきましょう。なんかさ、今タイトルに出てる通りロボットをなんかが今回のコピー能力らしいですね。スレッジ以外通信、外で 3DS を持っていきません。はい、まあ一応登録しとくか。 OK でいいよもうこれ、この一覧出さなくていいよもう。なんか毎度同じみたいなとこあるじゃん。でこれスレッジ以外通信やって、はいはい、もうはいはい、 OKOK で、アーキファイル1をちょっと、やりましょう。ストーリーモードと、いろんなモードあるけど、ストーリーモードやりましょうか。まあ、ちょいちょい画面切り替えながらやっていく形になるかな。ほい。ワープスターだっけ？なんだっけ？プランドなんだっけ？この星の、スターの星の形してるやつが。もう大宇宙から。わあ、で。あ、部下がワドなんだね。かわいい。ワドかわいいよね。で、メタナイトも、この惑星のピンチを、見たと。で、カービィかな、これ。この国、このプブランド、定期的になんか、ピンチに落ちるよね。カービィのなんか、ボスってちょっと怖いよね。毎回。わー、なんかいっぱい降りてきて。ロボットの集団が降りていくんだ。もう地球防衛軍じゃん。昆虫がいないバージョンの、あ、で、これ、フィールドが、機械仕掛けになるんだ。あ、で、ちゃんとディレイダイオなんか、国を守ろうとしてる。防衛をしている、防衛を。あー、なんだっけ、ハーバルトかなんかわかんない。俺、あんまそこまで、詳しくはわかんないんだけど、まあ、割とシリーズはやってるんですけど。あれだね、メタナイトの逆襲の時に出てきたやつ。しかし、それもやられてしまうと。でかさ違うもんね。ようやく主人公が起きてきたと。この20センチのやつがなんとかできるレベルの問題じゃないけどな、これ。で、なんか最終的に敵の母艦みたいなところに進んでいくっていうストーリーかな。うわー、完全に規制されてますよ、これ。エリアはプレインプロプトン。これでいいのかな？下画面も出しといた方がいいかな。じゃ、こんな感じですね。なんかステッカーとか、あるけど。なんだろうこれ。まだステッカー、あ、ステージでなんか集める収集要素があるんだね。まあ、極力集めていきたいなとは思うけど。で、なんか IC キューブってのあります。じゃ、ステージ1。かわいい。いいな、一人用のカービィ、久しぶりにやるね。皆さんちょっと腕は一切期待しないでくださいね。で、吸い込んだり、あ、超強力吸い込みみたいなのある。これなんか、最近のシリーズで追加されたやつだよね。走ったり、スライディング。これ何なんだろう、星。集めたら、でかい星になって、一気アップしたりするのかな。この後ろにある電球とかも木だったのかな。あー、分かってます。まだチュートリアルステージって感じかな。こういう花からも出てきたりするんだな。なにこれ、ま、マリオみたいになってる。土管。で、出てきて。うおー、なんだあいつ。あー、スカイになっちゃった。ワドルドゥなんか乗ってんじゃん。いや、これさ、ワドルルとかはさ、こっちのキャラクターなんだからさ、トップブランドの住人なんだから、今回は敵味方関係なくさ、味方してくれよって思うけどね。ロボットによってなんか、脳内がちょっと壊す。おおすげえおもろい。ちゃんと 3D 要素がそれっぽくなってんね。あ、違うんだ。これはスライディングで壊せるんだね。オッケー。ほい。上とかになんか、ない。じゃ、スライディングで壊していきましょう。なかなかコピー能力もらえないなと思ったら、いただきました。ビームじゃなくてスパークなんだ。他になんか能力、おぉ、上 B でこんな感じできたりとか、おぉ、かっこいい。ほら、なにこれ。あ、普通に回復か。食べ物か。いいね。お前、ワード、お前何ちょっと良さそうな乗り物持ってんだよ、お前。欲しいな、俺も。
番好きなのワド、ワドかな。ワド好きだな。ちなみにコピー能力で一番好きなのミラーなんだよね。スパデラとか出てた。ウィーンって言ってこのなんか、ピコンみたいな感じで分身しながらやるやつとか。これ。能力を捨てる。勝ったでしょ、これ。イエーイ！いいよね。あとこのスマブラのやつ。あれ、スマブラのやつできない。はい、タン、ポンみたいなのがどうやるんだ。おい、まあいいや。まあ、とりあえずチュートリアル面って感じなのかな。でも、スパークとカッターは今までにあったシリーズですよね。おお、もうそこまで行っちゃう？敵の母艦ではないのか、行くとこは。はーい。いいね、いいね。あ、かわいい。こんなん出すんだ。ほいほい。先にやっぱロボットが壊れるんだな。カービィが乗るパターンのロボットもそうなのかね。お、隠しっぽい。え、なにこいつ。ソードかな。捨てて。わー、ミックスにならない。あれ、あいつもカード。あ、なにこれ、ステッカーってやつかな。こういう隠しもあるんだね。ほいほい。あ、こやつを無視していけるみたいな。こいつミラーじゃないよな。多分スカのやつだよね、これ。ほい。なんかいろいろいけそうなとこ多いな。あ、ダッシュで、ダッシュでこういけるよってやつだ。で、下降りて、わっ！あいつ、向こうの方にいる。あ、これこれこれ！連打か。連打で敵がいるときにこれが出るんだ。わあ、すげえ！まだこのちっちゃモード。てか、上画面だけで良さそうだな。よし。やっぱ画面でかい方が見やすいしね、みんなにとっても。待って、これファイヤーか？あはは、くっそ！ファイヤー欲しかった。ファイヤーカッターでも。で、おお、あいつは！バンダナしてるから友達じゃん。星のカービィ Wii の味方。バンダナワドルディがアイテムをくれる。ワドルディがくれるアイテムはすれ違い通信などで良いアイテムに変わるぞ。なるほどな。一切外に持っていく予定はございませんな。ビームか。やってみたい。これじゃミックスなんないんだな。優先されるんだね。あの、星の方。吐き出した星の方。こいつなんだ。なんもねえのか。ほい。上なんかないか。で、一面クリアか。よーし。ストーリー入んのか。わー。なになになに、ボス、ボスってこと？わー。あいつ今までで一番の変化じゃないの、これ。あいつだよね、これ。よし。まあ、怖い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 。うわ、危ない。ちょっと待って待って待って。なんだ、ウィスピーウッズみたいな。おお、大変なことになってる、大変なことになってる。わー相手のライフとか出てないな。カッターじゃあんまだな。痛い、くっそ。あのミサイルとかももしかしたら、なんか吸い込めたりもあるかもしれない。うわー、おお、あれは死にますわ。おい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 、やばーい。入って入って、お、マキシマム。あ、なんかやってるよし、あいつはここからは来れないってことか。え、何これ、謎のキューブがあるけど。何なんだろうこれ。なんかやり残した感あってやだわ。あ、こっち側にあんのか。おい、 IC キューブを手に入れた。ボスへの道のバリアを解除するデータが詰まったアイテムは。なるほどね、これが収集要素みたいな。やっぱボスってあいつなのかな。てか、なんかステージ終わりみたいなのがないですね。一本にちょっと。あ、これが1の1。結構長いな、1の1。ボスの顔見せが
あるっていうのは結構珍しいんじゃない。わあ、苦手なやつ、みんな一切期待しないでください。はい、中途半端俺っぽい3、あーもう3ぐらい、1行きたいな。何ももらえない。おーおーおお、なんかシールみたいなのもらったよ。ボンバーを手に入れた。いいね、こういうの。クラッシュの能力だよね、確か。スパデラだと。歯車出てて大王。かわいいけど。なるほど。ステージとか、こういうゴールゲームでもらえるんだね。いや、面白いなぁ。今までのシリーズとか、ウルトラスーパーデラックスとかも触れてきてなかったけど、やろうかなぁ。面白そう、普通に。3つ。歯車3つ必要そうだったの、今の。これは取って、あ、いきなり右側になんかあったんじゃねえの？する、素通りするとさ、ないかな。こういうとこやっぱ気になるよね。で、こっち行って、お、もう一気に行けよ。一気に行ってくれよ。おい。カービィと機械って結構、確かに今まであんまり、なんだろう、二つのジャンプ、うわ、結構好きだよ、俺、パラソル。あーもう邪魔だよお前、まあ、欲しい。こっち来んじゃねえよ。くそいろんな能力見たいじゃん。なになにこれ、なんかあんのかな。あとあーこいつこいつもういらねえよ。もうあ来たボム。なんかボムのさ、このパーティーピーポーみたいなさ、このなんていうの、これ帽子がさ、ちょっとなんか変にカラフルになってない？あったあった、花火爆弾みたいになってる。五右衛門の、五右衛門のなんていうの、あのサスケみたいな。おい、なんか今までいた雑魚キャラもみんな機械化してるね。操られてるみたいなことかな。地味に邪魔だな。あ、かわいそうかわいそう、そこまでする気はなかったのよ。お、もうナイスゲッツ。クラッシュ、いきますよ。向こう行けんのかな、向こうのやつも倒せんのかな。すげえ平和そう、向こう。ギアがさあ、コピー能力いいね。あー、これがくれて、下に今これをストックしてる状態なんだな。なるほど。まで一応チェリーにしとくか。ソード、ソードリックかな。このコピー能力がその、お誰、あー、なんかボスの演出がいいね。中ボスかと思ってる何倍もでかい。え、何あいつ、メタナイトの中身みたいなやつが乗ってる。インベードアーム、いたいたいた、いいよいいよ、いたいたいた、いいよいいよ。くそ、よーし、でこれを奪い取るんだ。え、おお、あー、ピンク色になった。うわー、すげえ、音楽かっこない。2段ジャンプできたりとかで、パンチが、でこれもコピー能力あるらしいんだよね。どうやってコピー能力をゲットするんだろう。わ、すげえ、いたいたいた、お前のコピー能力いただいたぞ、かっけえ。コピー能力のゲット仕方かっこいい。よし、いいねー。これが今までのやつのなんていうの、おお、開け方かっこいい。シャッターの開け方、あのリックとかグイとかそういうやつらみたいな感じかな。グイは別だけど、今までで言う乗り物ね、アニマルフレンド的な。うおぉ、これも潰せるようになっちゃったか。で、上がこう。細かいな、なんかカービィが、ゴーグルをかけてる。能力捨てて他のスパークとかも見てみたいな。捨ててさ、おい。ああ、あ、そういう感じになるんだ。ファイヤーの能力どっか行ってくれないかな。
ファイヤーの能力いらないんだけど。すげえ、触るだけでこうなるんだ。お、X で捨てれるよってこと？ビーム。あ、すげえ。面白い。なんかこういう感じになるんだね。このビームの波動を捨てるみたいな。いいですね。あ、1個ゲット。何個目だ。よし、一応1個目っぽいな。逃してはいないっぽいね。おい、強ロボット。二段ジャンプできるみたいな。カッター欲しいからちょっとここら辺に捨てて、イエーイ。もうすげえ、工業ロボット強え。ステッカーゲット。おお、わー、すげえ、なんだこれ。なんか元気一発、なんか元気いっぱいのオロナミシみたいなのもゲットしました。壊せんの？違うのか。はめる。え、これをグリグリ。あー、エレベーターなんだ。なるほどね。このシャッターの開け方すげえ好き。手前側にいるね。ゴムとかも確かに見たいっちゃ見たいけど。で、はめてぐるぐる回すと、あー、奥側にあったやつが手前に来るのか。ワドルズが何をしたって言うんだろう一体。ぐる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 、で奥側にやっていくのか。でもカービィと違ってずっと飛べるわけではないから、なんて言うんだろう、その飛行能力的な意味ではちょっと低いかもしんないな。あ、なるほど。で、これでまたパネルをしゃ。おお、なんか外れたぞ。いいね。今回新能力とかあんのかね。降りて、あ、降りるとそうなるんだ。わ、乗ってきて。だから今回ちょっと機械のロボットを使えないように、早く飲み込む。イエーイ。試したくなるよなこれ。あ、デデデと左側なんだろう、乗っ取られたデデデかな。あー、カービィ Wii のいつものやつ。いいね。星とか、あー、カービィかわいい。あー、いいね。リックカイング、リックカイク。見れないかな他に。やっぱレアなやつもあんだろうな。いくか。あ、これだ。イエーイ。すえー。うわ、これはいけない。さあ、これは、うお、結構怖いな。今回のラスボスというか、今どんなやつなんだろうね。下にあるね、アーマーが。これでここでも乗ると。いいよいいよ。さあ、うおー、かっけーやばい。毎回いろいろ考えるな。なんかレアカード UR みたいなシールもゲットしたぞ。派手。あ、宝箱ある、欲しい。え、これ抜かない方がいいのかな。あー我慢できんかったんや。くしょー、あそこにギア入ってたんちゃうかな。仕方ない。いや、もうこっち来てもさ、もう意味ないっすよ、やり直せないんで。あ、この面にはボスはいないんだね。オッケー。でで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 。で、あ、下に降りんのか。おおおお、レジ外すんだ。ワンナップある。はめて、しゃで外して、音が気持ちいい。ボスいんのかな。はめて、今回一面一面結構長いよね。あー、ちょっと待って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 
これで OK。 おお、ダメなんだ。あ、待てよ、一回戻ってコピー能力捨てて、あれこいつ持ってないんかい。ダメかなこれ。このゴールドのやつってどうやって壊すんだろう。下にソードがあるな。なんかできそう、なんかできそうなんだよ。これを壊せないと。あ、なんか上にあるな。能力捨てて、ソードゲット。ダメかな。ダメか、さっきもダメだったか。上いけないのかな。あー、ギリギリ届かねー。なんかこれでさ、はめる角度を変えればさ、ほらほら、よしよし、こっちこっちこっち、違うな違うな、こうでしょ、こうでこうで、そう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 、ここで外せば上側に行けるじゃん。でほら、やっぱりなんかあったよ。おいおい、あ、ここで一回降りてストーンになってる。あ、その能力別なんだ。でこれで乗って、そうか、ソードであっちはストーンみたいな。これ何、これあるんじゃない、あのギアみたいなやつ。手前、奥側にあるな。あぶねえ、これ結構危なかったよ。あー、3つ目でしたねこれ。これ下画面の右下の方、やっぱ下側だったな。あの宝箱におそらく入ってたんだろうね。でもああいうのが裏ボスへの道になったりしそうな気がするんだよね。まあ、後々回収しようかな、個人的に。ほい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 、裏で回収みたいな感じでやりたいな。ドイン。あ、この金のやつが完全にゴールだな。次は決めたい。わっ、あー、さっきよりはいい。2までいくかな。あー、2か。シール欲しい、シールください。おーおーおお、メダル、バンダナワドルディ、ステッカー、レアとかわかんないのかな。バットンワドルディ、あ、これいいやつ、レアステッカー、ウルトラソード、いいね。ランダムなのかね。2面クリア。なんだこれ、なんかすげえ難しそうな電車みたいな。あー、1個逃したな、悔しい。まだまだある感じかな。じゃあちょっと今回はこれぐらいにしておきましょうか。ご視聴ありがとうございました。とりあえず次回はエリア1のクリアをちょっと目指していきたいと思います。ということで次回に続きます。レトルトさーん、よし、オッケー。